じゃあ早速これ中身見ていきましょう。エアープランツの福袋よ。次はハムスターの福袋、モルモットの福袋。これはラテちゃんがね結構食べてくれるんで買いました。あとこれもラテちゃんが好きなんで買いました。でこれもラテちゃんが食べてくれたらいいなと思って買いました。でこれが福袋。今回はちゃんとこうやってラベルが貼ってありますね。これはハムスターの福袋で、これは植物の福袋、エアプラント。福袋のペットグラスお試しセット1セットの福袋で、あとここら辺はジオディニッシュっていう、ジオディニッシュ L 爬虫類用ですけど、まあ、小動物でも使えるかなって思いますね。かわいいでしょ、レプシって書いてある。でこっちも、こっちもジオデニッシュ M、 水受けにもおすすめですね。であとはこちら、じゃかじゃん、これはねモルモットの福袋ということで、今回購入した福袋はハムスターの福袋、モルモットの福袋、エアープランツの福袋、ペットグラスの福袋です。これを早速開封したいと思います。今回のペットショップのネット通販大手チャームさんで購入したんですけど、今回初めてですね、こういう福袋ってステッカーがついてるの、これでなんか福袋感は出ますね。福袋っていうか福箱かな。じゃあ早速これ中身見ていきましょう。中身こんな感じのペットグラスが入ってます。これと、これはなんだろう、タチユウカって書いてある。これは書いてない、これも書いてないけど、なんかネギみたい。私てっきりこれだけかなって思ったんですが、なんと豆まき済みの植物が入ってました。知らなかった。これでお値段1000円ですね。ペットグラス、イタリアンライグラス、スーダングラス。中身はすごい厳重な梱包です。プチプチの中に、はい、種がね植えられてるらしいですね。なるほど、こうやってプチプチを1枚やって、さらにこのプチプチを入れると砂が出ないと。キャムさんいつもね梱包がすごいです。ありがとうございます。これ6点で1000円だったかな、確か1000円、安いですね。そしたら次は植物、エアープランツの福袋よ。お、こんな感じで入ってますね。バスケット付きって書いてあったけど、おー、かわいいバスケット付きです。中に入ってるのはこれと、めっちゃ元気だな。これこれ、これはちっちゃい。これとバスケット付きでいくらだろう。いつもエアプランツはね枯らしちゃうんですよね。今回こそはって感じです。そしたら次はハムスターの福袋開封しまーす。よ、どんな感じかね。ハムスタ
ターだよ。まあ、うちにはハムスターいないんですけどね。お、じゃじゃーん。フリーズドライ。いちご。ハムスター満腹スナック 30g。確かにいろいろ入ってて好きそう。チーズ、オクラ、トマト、シードペレット。次がボーロ 30g。 ハムスターモモンガハリネズミだって。で次、じゃじゃん、ハリネズミじゃない、ハチミツゼリー。ハチミツゼリー、へえ、溶けちゃうのかな。わ、じゃじゃん、保温発熱機能小動物用マット。これ手作りだね。あったか、あったかお布団ですが、じゃーん、リンゴの木ショート、20本ぐらい入ってるって。かなり太いから噛み応え良さそう。ラットとかも好きそう。でと、じゃーん、昆虫食サポート、ミルワームパウダー。ミルワームだって、ミルワームのジャーキーだって。で次、じゃけじゃん、佐山さんの国産無添加無着色素材そのまま種類豊富の乾燥した餌ですね。4種類、ワレリンゴ、パパイヤ、人参、キャベツ。こんなにセットになってるの初めて見た。これ人参、人参、あとパパイヤ、キャベツ。契約農家さんの畑から旬の素材をいただきます。保存水で洗浄して均等になるようにカットして、重ならないようにトレーに並べて低温でじっくり乾燥、愛情を込めて密封して出来上がり。へえ、こんな感じなんだね。まあ、もしお気に召したら宇佐山の売れ筋でチャームで検索すると出るそうです。これならモルモットもほぼ食べれそうですね。この中に入ってたのはね。ノンアルコールウェットティッシュと、なんだこれ、あ、アンモニア吸着パウダーとか入ってる。これはウサギとか爬虫類とかチェンチラとかも使えそうですね。トイレなどの匂いの気になるところに適量巻くだって。こんなのあるんだ。はい、ということで以上、ハムちゃんの福袋でした。はい、こんな感じでした。じゃーん、モルモットの福袋。アクアリウムとかの福袋もあったんですけどね、売り切れてました。じゃーん、じゃーん、じゃーん、おー、おお、うん、内容はこんな感じです。はい、まずはスーダングラス青狩り 100g。 わ、これは食べそうだな、めちゃめちゃ食べそう。で次、オーチャードグラス 300g 青狩り、国産、国産なんだ。いや、いっぱいある。次これ、ワシントン産アルファルファ牧草ふりかけ。へえ、ふりかけ、へえ。はい、あと贅沢ペレット、人参、リンゴ、パパイヤだけのペレットですね、 30g。 あとパパイヤの茎20本。いつもはこういうパパイヤ細切りをあげてるんですけど、これの茎。で次、人参、芯って書いてある、埼玉県産、チャックがあるから扱いやすい。で次、桑の葉 5g、 リンゴの木長いね、細枝。あ、パパイヤの葉ふりかけ、今回ふりかけ推しなんですね、チャームさん。であとこっちも、こっちも同じですね、さっきのハムスターのやつと。リンゴ、パパイヤ、人参、キャベツですね、一緒です。であとこれはウサギの尿石除去クリーナー。であとウェットティッシュ。今回のモルモットの2022年福袋は
こんな感じです。すごいいいですね。はい、そして今回購入した福袋はこんな感じですね。主に小動物系ばかりになりましたね。まあ売り切れてたんでね、しょうがないです。すごい匂い、ラベンダー？なんだろう。いい匂い。最後までご視聴いただきありがとうございました。よければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。